うわ、でかっでかっ。ブリだよ、ブリだよ。はい、今日は会社のみんなで、関吉丸仕立てましたアジです。はい、天気もよく、ちょっと、今は南西の風残ってますけど、その後凪になる予定です。アジを釣って能登さんはサワラ狙いで、私はヒラメかワラサを、あとマダイが釣れたら言うことないんだけど。あ、いいね、凪だね、凪。さあ凪だ、釣るぞね。今日もよろしくお願いします。まあ、沖で若干まだ南の風吹いてるね。ああ、でも全然平気だけどさ。まあ、ちょっとまだ南西の風が強いけど、これ9時ぐらいには止むからさ。そうすると釣りやすくなる、もっと釣りやすくなる。いや、今日はね、たまたま。5分、4分ぐらいかな。2人今の全く同じことを繰り返し。バレちゃった。バレた。もうね、なくなってると思うから上げて。当たるよ、当たる。ちゃんと棚に入れれば当たるよ。すれてんですけど。で、そしたらこれを足元に入れてくれる？うわー、今マダイだったかな。なんだよ。うわ、やられた。早速マダイだよ。ああ、張り取られちゃった。なんかいない？なんかいるよ。なんかいるよ。あれ？なんだ？なんかいるぞ。
あ、アジだ、アジ。違う、まず巻きすぎ。これはもう基本で、ビッシュをカゴの中に入れて、アジじゃん。初めてのファーストフィッシュで、ここ掴んで、まあいいや、もうあげちゃおう。これね、あげちゃうよ。これ取って、やったー当たり分かった？それともマジで？で上げてきたの？でそれね、雑巾で掴んだわよ。やったじゃん。周り誰も釣れてないのに。おめでとう。あ、それじゃ写真撮んなきゃ。したらさ、こういう感じで持って撮ってあげるから、ちょっと待ってね。よいしょ。あ、いい顔。あ、オッケー、いいよ。よっ。お、食った。藤田君3で、下から3で止めといて食ったから、もう3でいいと思う。で置いといてもいいと思うよ。なんかいいの来た？金魚みたいなやつ？え？釣れてたの？いたの？いるの？あ、本当だ。ちょっと緩める。あ、オッケー。そう、それぐらいでいいよ、それぐらい。で、ビシを先に入れて、まず入れて置いちゃう。おお、やった。あ、いいね。で、あとはゆっくりポッて。そうナイス。こんなでかいの。やるよ。釣れた。まあそんなちっちゃくないけど、20センチぐらいあるけど。やるよ。お、早速食った。わかんねえけど食った。
まだ全然、まだあと50で出ちゃってるもんでかいかも。まだいいよ、まだ全然上がっとこない。まあその可能性もあるけど、これ青物だったらでかいよこれ。刃のあるやつだね。はいはい、まだ。いや絶対青物だと思う、これ火は。曲げてる、一応少しずつね。でもドラグズルズルだから、出てっちゃう、泳ぐと。上がってきた、上がってきた。ちょうど20。まあね、こっから走るかもしれないから。ほら、走るわ、走る。まだ走るよ。走る絶対サメじゃない、間違いない。走るよ。あと10。やっぱ待っちゃったかしょうがねえな。でかいぞ。白いのが見えた。ワラサだね。ワラサだ。いや、ブリだ、ブリ。
っと待ってね。ブリだよブリ。よし、ありがとう。うわ、でかっでかっ。ブリだよブリ。ブリだよ。はい、ちょっと待ってね。はい。ブリ豆飯。よいしょ。ゆういちくん。おう、やった方がいい、やった方が。プリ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 してるでしょ。うまいでしょ。あ、ごめん、ちょっとあるかもしれない。
誰かの味の針が入ってた。あとは特にないかな。さばいてます。包丁油べっとりです。おい、最高級です。